うって分かります？実は上りで腹筋背筋なんか使わないんですよ。だからなんで腰痛くなるのって言ったら、こうやってやってこうするんですよ。そうすると全部ここに体重乗っちゃうんですよ。でこう乗せとけば腰に負担かからないですよ、頭の重さが。こうやって曲げてると猫背で座ってるのと一緒なんですよ。車長くこうやって乗って乗ってるとこの辺痛くなるよね。それと全く一緒なんですよ。でも車こうやって運転してる人ってだからここに当て物したりレカロのシート入れたりするんです。そう分散するために。でもそういう当て物がない自転車っていうのはここでこうやって丸まってお腹で回るとすごいここ痛くなるんです。それはここに小泣きじじいがこうやってぶら下がって「行くな行くな」って言ってます。でそれをね防止するにはローラーのこうやってローラー持ってます。で固定ローラー買ってこうやって上りの練習するんですよ。自分がいつも登ってるシャドウに前輪持ち上げて足回す練習してフォーム見た方がいいですよ。で足ぐるぐる回るサドルの場所と姿勢を見つければ、後ろ切りになってれば、これが腰が痛くならないポジションだなっていうのが分かる。そう、上りを作って練習するっていうのをやってください。はい、これをやってみてください。絹川さん、今回の絹川さんの様子は僕15分間後ろでびっしり見てて絹川さん、今回はね下りで腰壊しちゃってた、下りで引いちゃってて、で路面の突き上げで絹川さんがどんどん傷んでってるなもんだからレース中なんだけど下りもっとリラックスですよとかって後ろで言ってたら、実はそれで。実はすごい僕、絹川さんのピッティング今見れます。だって本気で走ってる時15分間後ろにずっといたから「お前!」って言われる。ゆすってあげて。上りでね、立ちこぎの姿勢とか座りこぎの姿勢とかしてこうやってゆすってあげればいいの。がグラグラグラってやったら「すごい軽い軽い」って時は「この姿勢で登ってください」ってことだから、そうゆするっていうのがポイントだね。今回のポイント。マウンテンバイク乗ってる方はね、下りでそれやっちゃうともったいないですから。もったいない。せっかくちゃんと心肺も持ってるのに。そう、下りで足使っちゃうんですよ。下りで足パンパンになっちゃうんですよ。あとね、もう一つ言い忘れました。自転車で唯一鍛えれるところって何だと思います？自転車脚力つきませんよ。ここの体幹はこうやって乗れば背中まっすぐだからここすっごい鍛えれますよ。こうやって乗ったら何も鍛えられないけどね。こうやってやるとスポーツです。これはスポーツじゃありません。これはスポーツです。背中まっすぐだからね。じゃあもう一個鍛えれるところ何でしょう？心肺ですね。心肺は鍛えれると思います。じゃあいい心臓と肺ってどんな心臓ですか？いい心肺機能って何ですか？君いい心臓と肺持ってるねっていう若い子とかいるじゃない。ってことは言っちゃうってことは目で見えるってことですよ。はい、目で見えるってこと。いやあんまりよくわかんないですね。タバコ吸わないとあんまり関係ない。タバコ吸ってても早い人間がいましたよ。昔三上和志っていうね、昔北見に住んでた大学生で今埼玉の自転車でやってます。症状でぶち切られて回復が早い。そう、その通り。回復が早い心臓体。すぐに戻る。だから心拍がもともと僕42とか5ぐらいだったの。もうでも60ぐらいの人っていっぱいいるから、じゃあ60ぐらいの人ってもう自転車ダメじゃないですか。そしたら60の人でもわーって上がった心拍がストーンと落ちるのが早ければいいわけでしょ。じゃあどんなトレーニングしたらいいですか？インターバルトレーニングをしてくださいねって言われて、自転車買ってインターバルトレーニングします？絶対やんないですよね。絶対にやんないと思うんですよ。じゃあね、僕はこう言ってます。まめに止まってください。わかります？走ってる時は楽なの。でも止まるとはぁって言うんですよ。ということで皆さんね、距離走るの好きじゃないですか。割と距離走るの好きでしょ。そしたら止まってください。コンビニとかで、あとは綺麗な景色のところで止まってください。で信号を守ってください。そうすると心臓と肺はインターバルトレーニング、強度は低いけどインターバルトレーニングになってるんですよ。間違いない。でもずっと走り続けることは全くインターバルトレーニングになりません。だから100キロ走って「いや100キロ足使わないで走れたよ」って「そう」って感じで分かります。もっとまめに止まればいい。でまめに止まるとすごいしんどいですよ。でしんどいことが練習ですということですね。これだったら自転車乗れるでしょ。まめに止まれるんだ。マラソンしてる人がこうやって信号でこうやってくるくる回ってるのは、あの人練習熱心だなと僕は思いません。バックしてんなとか
インターバルトレーニング的な動きをスローインターバルトレーニングっていう言葉を僕が作りました。それは僕の書いてる本に書いてます。それはどんな人の心臓の能力でもできることでしょ。まめに止まることで、その時に水飲めばいいじゃないですか。水取れないんだからじゃないですか。そこからちゃんと水を取ってったり、回復力の速い心臓が徐々にできていって、スピードが少しずつ上がっていく。競技をやってる人は白鵬でやってください。白鵬でやってください。15秒もがいて45秒休んで、15秒もがいて45秒休む。1分に1本かけてください。1分に1本。そしたら1時間40分で100本かけるんです。3時間あれば200本かける。しかもうまく乗れてれば足が切れる前にこうやって乗ってたら足には来ないから、こうやって乗ってたら足3回ぐらいでもう売り切れちゃうから、足に来ないインターバルトレーニングをしてください。そういうことです。それができないんだったら走った方がいいです。間違いない。こっちで。こっちの方がインターバルトレーニング。普通のサイクリングでよく女の人で女性のお客様で写真をパッパ撮りながら走ってる人いるんですけど、むっちゃトレーニングになってますよ。トレーニングになってます。悪いことじゃないから。20何キロでしか走ってないんですけど、わーって止まってこうやって撮ってるんで。そう、でも結構ハハ言ってるんですよね。そう、それが実はインターバルトレーニング、心臓と肺を鍛えることになってるんだよってことなんです。だから今までは止まっちゃいけないって思ってたことが実はすごくいいことなんだよっていうことなんだって逆に思ってるわけ。僕割とね、言葉は前向きです。前へ前へっていう言葉がすごく好きなんで、前へっていうのを僕はモットーにしてます。なのでどんなことも割とこう肯定的に、前向きに捉えていこうっていうことです。だから例えば旦那さんと一緒に乗ってる奥さんがいて、いつも旦那さんに置いてかれてなんか悪いなって思っていつも走ってる人は、今度からこう言ってあげてください。あんたの心臓丈夫になってよかった。わかります？あんた心臓丈夫になってよかったじゃん。何回も戻ってきなさいよ。それでいいんだって思ってください。じゃあそれをヒルクライムのレースとかでやってはいけないことっていうのは何でしょうか。レースでやってはいけないことはインターバルトレーニングをしてはいけないんだ、レース中に。だから走ってる最中は絶対気を抜いてはいけない。わかります？うわーって上りで登ってて、あー下りだって休むとなりますから、絶対に止めちゃいけないんだ。わかりました。なったことありません？そういうのね、ヒルクライムのレースですごいみんな急なところで応援してるんですよ。わあ頑張れって、俺頑張るって言って見えなくなった時に休むんですよ。苦しくて死にそうだもん、グラブだなというわけですね。だからレースはインターバルトレーニングの成果を出すところなんだよ。わかりました。レースでインターバルトレーニングしたら死んじゃうよってことですね。そういうことです。ああ、なるほどって思ったでしょ。だから普段からインターバルトレーニングっていうのをちゃんとやってれば、その苦しさは分かってるわけだから、レースの時に気持ちを切るなっていう意味はそこで分かったと思いますよということでした。どうでしょうか。なるほど。スローインターバルトレーニング、これは覚えておいてください。止まることは悪いことじゃないと思って。止まるとしんどいですからね。次の動き出しは。しんどいことが練習だってことです。それはどっちかというとトレーニングね。練習っていうのはさっきみたいにこう止まる練習ですよ。止まること、ぴったり止まることが実は練習なんだ。で、こうやって体を作っていくことが実はちゃんとした練習になっているんだと思ってください。筋力は筋トレで作ってください。自転車では筋力がつきませんよと思ってください。何かご質問ありますか？はい。靴のみご用意した。ああ、なるほど。最後これね。同じ大きさ。微妙に違う。ゆっくりと見る。こっちに僕がマウンテンバイクで使っている靴です。こっちは違う自転車で使っています。自転車によって靴違うんですよ。なんでか。振りとの位置違いますね。ペダルの。なんで違うの？同じ大きさなのに。ペタッと寝てる自転車は体重を前にかけるとグッとすごい前にかかります。割と起きてる自転車はそんなに前にかかんないんですよ。かかってる。なのでペタンと寝てる自転車、こういう自転車に乗るときはこっちの靴、割と前についてる靴なんです。でこっちの靴はちょっと後ろ目についてるんで、そんなに前に体重かけない自転車に乗るときに使ってます。そういう風に使ってますよ。寝かしてるときはちょっと前にかけるとすごい前に体重かかります。なのでこっち使います。でも回転が落ちることが多いときはこっちの靴を使うことも多いです。こっち回転速いときに使うことが多いです。足の回転だからロードとかにも使うことはあります。これで僕の靴ね、これ実は特許申請中。ペダルのこの
このねクリートの前後位置が走りながら動かせるってことです。僕が開発しました。そんな靴聞いたことあります？クリートのできるんですよ。こうやってできますよ。すごいでしょ。欲しくないですかこの靴。それはねでかい靴履いてるんです。あ、そういうことね。でかい靴を履く。ゆるく。これで後ろ。瞬間。抜けちゃってでもこれは引き足使わないから使えるんですよ。ああ、引き足使ったらそう、引き足使ったら脱げちゃうからキチキチの靴履くじゃないですか。やっぱり血行悪くなるし、でも僕ゆるゆるの靴履いて回転落ちた時はビッて差し込むし、回転上げたい時はガーンって叩くし、そういうことやってます。あ、なるほど。その時に